昨日の嵐すごかったな。苦労して建てた採石場がもうめちゃくちゃ。ダリアさんが帰ってくる前に直さないと。いや、あの嵐の中でぐっすり眠れるなんてすごいね。あ、そうだ、ダリアさんがね、朝出かけるときに夕飯で使う僕たちも頑張らないとね。ダリアさんが戻る前に採石場を元通りにしよう。あれ？なんで僕のこと見てるの？え？どうすればいいかわからない？また教えなきゃいけないの？しっかりしてよね。はあ、まあいいよ。もう一度言うね。建物を建てる前に、まず必要な材料を用意するんだ。ホームアイランドにある軽風木って原木が、採石場の修復に必要なものだよ。ほら、目の前にあるこの木を切り倒せば、軽風木が手に入るんだ。でもね、切り倒せるのは低くて小さい木だけ。大きい木は切り倒せない。木を切るには、最終ツールの伐採斧がないと。で、君、伐採斧を持ってるでしょ？それで、軽風木を採集してみて。伐採斧を使えば、木を切れるよ。
能を使えば木を切れる。やったね。僕の指導のおかげで記憶が少し蘇ったのかな。採集した軽風木を見せて。作業台。え、伐採斧が壊れたって。しょうがないな。新しい伐採斧を作るしかない。これ作業台って言うんだ。覚えてるよね。必要な材料を使えば作業台でいろんな道具を作り出せるんだ。うん、さっき採集した軽風木とここにある風さらしの砂岩を使って新しい伐採斧を作ろう。作業台を使って伐採斧を作ろう。用台を使って。やったね。道具にはそれぞれの耐久度があって、使いすぎると壊れるからまた作り直さなきゃいけない。採石場の修復の話に戻るけど、軽風木の他にも必要な材料があるんだ。この石を掘ると風さらしの砂岩が手に入るよ。木を、君が持ってるそのツルハシで必要な量の風さらしの砂岩を採集してね。あと軽風木の量もまだ足りないから忘れずにね。ツルハシを使えば岩石を発掘できるよ。使えば岩石。うんうん、いい調子。軽風木と風さらしの砂岩がこれだけあれば採石場を修復できるかも。建物を建てるときはブロックシャベルが必要なんだ。ブロックシャベルと必要な材料を使うと建物の建設もしくはレベルアップができるよ。さあ、この採石場専用のブロックシャベルで採石場を直そう。発掘できるよ。早くついてきて。ブロックシャベルを使えば建設できるよ。
ックシャベルを使えば建設できるよ。ブロックシャベルを使えば建設できるよ。ふぅ、ダリアさんが戻る前にホームアイランドの片付けを終わらせたね。さて、そろそろダリアさんが戻ってくるから迎えの準備をしないと。ちょっとちょっと、もっと喜んでよ。ダリアさんは君の妹なんだから。僕にダリアさんのような家族がいたら感動で夜も眠れないだろうな。ここがダリアさんが戻ってくる砂浜。ああもう、またほら、砂浜をきれいにしてダリアさんを迎え入れよう。ただいま。おお、ダリアさん、おかえり。こっそり抜け出しちゃってごめんね。心配した？朝起きたらね、空が晴れ渡ってて気分も良くなっちゃって。こんないい天気なんだから美味しい食べ物を食べないとって思ってね。それで私、お隣の島に特別な香辛料。あれ？私。見えない、見えない、俺は見えない。何の食材？あれ？まだ話の途中なのに、いきなりどうしたの？今日の晩ご飯な、今日の香辛料はトゲトゲリクガメの肉と相性抜群みたいなの。ねえ、リクガメの肉を取ってきてくれない？この島の北の方にトゲトゲリクガメがたくさん、私たち3人分だから、リクガメの肉が3つ